天ぷさまチャンネル始まりました。イエーイ。天ぷさま吉永です。どうしろけです。女は美学、ウイッシュです。女は美学。本日は女子用トレーサー私服クイズ。やったー。だってわかんないけど、はい、嬉しい。女クイズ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 女性女性女女って言ってるから女を女性って言 いご時世で言い換えるな。ご時世だったか、はい、女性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 怖いわ。なんかなんかね、川口オートのね YouTube かなんかで女子オートレーサーの私服チェックみたいなコーナーやってて、それ見て、まあ、この私服が誰でしょうっていうクイズを作りました。はい、はい、はい。まあ、川口の5人かな、服を今バーッと見せるので、うん、で選択肢出すので、はい、で何でしょうっていう。なるほど、はい、とりあえずじゃあまあ、うん、顔だけなしの、はい、でもう5人バーッと見せるので、はい、1人目1人目スカート、黒いスカートの、はい、綺麗めのね、はい、シックなね、ではい、はい、黒で統一されてうん、はい、1人目がこちらです。はい、2人目、はい、あ、ブーツ、黒ブーツ、これこちらも黒のね、はい、あ、すごい、はいはい、あら、あらららららら、細い、細いね、細いね、スタイルいいね、スタイル抜群、うん、はいはい、あ、でも髪がヒントになるのか、うん、髪をヒントにすんなよ、服装をヒントにしろよ。お、あれ、じゃあこちら変わりました。ちょっとダボッとして、カジュアル系のマーチンのダボッとしてミリタリーっぽい感じよ。はいはい、えいや、ウイシの服装そっくりやな。確かにダボッとして、ダボッとして、はい、3人目こちら、はいはい、はい、4人目すごいな。お、スポーティースポーティースポーティースニーカーで、はい、うわ、でもなんかカジュアルですね。ぽいぞ。なるほどな。あ、もう なんとなく誰かが分かる感じ、うん、はい、なんかぽいぞこれ、うん、はい、あー、はいはい、ちょっとボーイッシュ系、これ全員ね、川口の女性です。そうです、川口で、お、最後なんかちょっとハイブランドじゃないか。お、ちょっと待って、あー、すごいすごいいいよ、足が、これはとハイブランドじゃねえか。おお、ミニスカートが。ミニスカートで。おお、はいはいはい、はい。なんだ？あれだ。舐めるようにね、カメラマンもね。ネイルもしっかりして。はい。はい、5人。5人。はい。で、はい、選択肢がこちらの5人から。あ、これ順番で。まあ1番は誰、うん、っていうのも全部書いてもらって。わあ、むずこれ、むずいね、むずいね、うん、むずいと思うこれは。ただまあ結構みんな個性あるね。だからこういう服がこの選手着るだろうなみたいな予想でやってもらえれば。はい、なんかでもさ、一番はさ、うん、なんかぽい気がするんだよ。あ、そう。うん、なんか2番でもスタイル良くない？いや、スタイルいい、ね。うん、スタイル細い。5番も結構細い、細いね、ちっちゃくて。いや、俺1はもうね、うん、もう圧倒的にね、わかんない。あ、そうなんだ、うん、3と2がちょっと迷うな。もう5番はね、うん、もうきっとね、うん、残念。え、俺5番と1番は、うん、だろうなと。でも3、俺2と4がすごい迷ってて、で3もね、なんかね、ぽい気がすんの。はいはい、雰囲気でね、雰囲気。2と4が自信ね。1はね、なんかシルエット的にね、ぽいんだよ。いや、まあ、わかるよ。書けましたということで。はい、じゃあ2人ともどうぞ。はい、せーの。あ、1番片野選手。あ、だよね。おだよね。と、うん、で、ま、5番まやちゃんは一緒。5番まやちゃん一緒。わ、だから俺2と4でめっちゃ迷ったの。しかも本当に本田選手と。見えてる。あ、本田選手と小倉選手で迷ったの。2が、いや、土橋が本田選手、うん、小倉選手、3番が、3番が俺、伊藤玲選手。あれ、じゃあ、だから2と4の勝負だ。逆、うん、お、そうだね、4が、
小倉さんと、うんうん、あさここだけだ2、4いやだから俺2と4、うん、いや1と5はもうぽいんだよ、うん、あそうでなんか3もさなんかぽくない。いや3がね、うん、あの結構古着系なのよ、うんうん、おしゃれ、うん、だからそこで服を知ってる人みたいな、うん、どうなんだろうなって、うん、5番は、うん、ちょっと余裕ある人なのよ、うん、服でわかる。あのね、5番がなんで佐藤麻也選手なのかっていうと、うんうん、俺佐藤麻也選手ね結構ミニスカ履いてるイメージあった。あそういうことか、うん、足出してる、足出してるイメージあって、うん、でモコモコ感で、あのね、うん、最初小倉カレン選手と2と5で迷ったの、これどっちが。ああそうなんだ。最初小倉選手も若いし、うん、足出すみたいな、なるほど、ね、考えたんだけど、うん、あの小倉カレン選手に着ててほしいのは5、うん、ああなるほど、ね、だからその5に したいぐらいなんだ、うん、でもイメージ、うん、まあ一番は確定で勝ったんですよ。ああ そ, ねね、それは何でな、えなんかあのねもうねわかるわかる、なんか、ね、なんだろう、なんかふわふわ感がなんか、うん、ごめんキモいな、なんかもうね俺らわかるよ なんかキモいよ、なんか、うん、あそうです、これで外してたら、うん、俺ら何も知らないやつですよ。1はね、もうね、わ、うん、かる。あ、そう。肩のさーんって感じが出てんの。リサでーすって感じが出てんの。立ち方とかも。そうそうそう。もう立ち方も、このなんか、ポーズも。はい、うん、で、2と4は難しい。5はもう一回何回も言うけど、もうなんか余裕を感じるのよ。お金、ね、金銭面に。1号はほぼ自信あると。うんうん、1号は自信ある。はい、じゃあ、1番から答え。ちょっと1番見ます。1番。じゃあ、1番。はい。はい。肩の上、肩の上、的中すごいな、わかるんだな、よくわかんないな、わかんのよ、うん、1ポイント1ポイント、はいはい、じゃあ次、うん、2番から2番いきますか。いやあの、うん、5番一緒だからさ、あ5番からにしよう。あそう、ね、5番じゃあ、うん、で3番も答え一緒。あそうか、3番も答え一緒だから、5番3番、うん、2番4番で発表しようか。あいいよ、そうね、いいよ、なるほどね、うん、じゃあ5番前じゃん、前じゃん、おいハイタッチがよくわからないんだけど、当てれんだよ、すごいね、そうわかるんだ、ね、いやなんか俺は余裕を感じたの、そのお金の、はい、そうな、そうお金の余裕を感じた、いい服着てんなみたいな、そうそうそう、なんかなんとなくね、なんか小綺麗だなって、うんうん、思っちゃったわけ。30超えて足出しちゃいましたみたいにした、うん、動画で。でもやっぱりミニスカート履いてるイメージなのよ。ああなるほどね、うん、そこでそこで当たったってことなんだ。で3番が伊藤麗選手、うん、でもこれ伊藤麗選手じゃなかったら、うん、どっちも外れなんのか。いやあ、そう、ね、ちょっと結構ややこしくなる、うん、そうか、3番が伊藤麗選手、でもまあお互い当たって、まあ、一緒だった。だからここ変えるっていう選択肢もある。ないそれはだっておかしいじゃん、もう2人出てんだよ。答え合わせさ、そうそうそう、うん、3番にわざとその吉永が変えてくれたんだから今、ね、じゃあ3番からね、3番、はい、いきます。伊藤麗選手、伊藤麗選手じゃなかったらお互いだ。3番が本田選手、3番が本田選手、やばいやばいやばいあれこれ全部外れのパターン、あれちょっと待って、えだよね、こだからここなのよ、ここがここ、あここそっか、ここ、ここで2番、はい2番います、やばいやばい、絶対小倉カレン、やばいやばいやばい、絶対選手小倉選手、うわっ、ここで初めて、あだからもう、いやだからもう俺の勝ち、でも3対2で俺も勝ちようがないじゃん。あそういうことか、じゃあいややっぱ3、4変えていいって言おうとしたのよ。で、4番が。うわほら。伊藤選手。え、だから、ウイシで言うと、ちょっと見せて。ウイシで言うと、片野梨沙選手。3、4が違う、ね。3、4がこうか。そう、俺ずっとここを変えたかったのよ。あ、そういうこと。そう、だから最後に、うん、ちょっと変える選択肢ある。土橋はもう、1号しか合ってないのか。1号しか合ってない。うん、そういうこと。ここはもう、うわ、でも、そうそうそう、俺2と、2がなんか、確か2と4で回ってたの。うん、そう、小倉選手と本田選手で。うんうんうん、すごくないよ、これ。結構すごいわ、結構すごいわこれ、うん、でも俺正直1号当てたのがもうキモいと思っちゃった。え1号はねキモいと思っちゃった、わかんない。いやじゃあもう出てんの、申し訳ないけど1号わかんない、うん、そう隠しきれてないんだよ、服だけで当てるってちょっとキモいなって思っちゃった。えごめん、じゃあこんな問題作んな、ストーカーじゃんって思っちゃった。いやでもね、はい、すごくない、いやすごいすごい、その小倉カレン選手で、最後さ、これやっぱ変えるってもいいって言ったじゃん、これ、うんうん、ここを変えたかったのよ。あ、そうか、全問正解の可能性あった。そう、3、4変えたかったけど、え、なんで2番はさ、じゃあカレンちゃんだと思った、うん、着てそう、あ、まあ、その顔の純粋に雰囲気的にってことね、
そうそうそう。あの、ま、ちょっと言い方悪いんだけど、うん、伊藤玲選手が2番の服を着るか、うん、あだからそこなるほど、ね、でキャラ的にも、ね、そうそう、で1と5がもう佐藤真綾選手と片野梨沙選手だから、うん、あ、はいはい、消去法みたいな、3人の中で誰がこの服を着るかなって思った時に、うん、はい、推理小倉カレン選手なのよ。あ、なるほど。でやっぱあの3番伊藤玲選手にしてたけど、うん、で後から変えたいって言った理由は、うん、あのね、3番の方が、うん、あ、4番の方が服装若いのよ。うん、ああ、確かに。若いね。だから変えたかったんだけど。なるほどね。はいはい、だ3と4を変えてればパーフェクト。だから、俺最初、ここ変えてたんだ。そう。で、あ、やっぱ変えていい。あ、直前で変えちゃったんだ。変えちゃって、で 若さで、年齢でちょっと。そうそうそう。だからあの、あ、でもワンチャン伊藤玲選手も古着系いくかと思って、うん、あやったらミスった。全問正解やった。あった。でも全問正解してたら、うん、あのキモおじさんに。キモおじさんです。それで言ったら女ミスイチファッション先生服やでも。確かに、そのスタイリストになれる、うん、この人はこれみたいな。まあということで、伸ばし負けということで、まあていうか、まあ、これに関しては、うん、まあ、ウィン氏に勝ってほしいなと思ってたから、勝ってほしいなっていうか、まあ普通に負けた、負けただけだ、まあ、勝ってほしいなっていう、ただ負けただけだ、まあ、ウィン氏、うん、まあよくやったよって感じということで、じゃあ1週間ミニスカートで過ごす。いやいや、罰ゲーム。罰ゲーム。罰ゲーム。10時間 ?1 週間ミニ。あの東海オンエアみたいな。あ、あの、なんかあの、笛吹いてもらって。いや、東海オンエアだから。チェコだ。それは、もう。いや、でも、ちょっと、肝おじさんの称号を手に入れなくてよかったわ。危ね。女の服装まで見てんのかいってね。確かに。だから、多分男性の私服になったら、うん、多分、誰もわかんない。まあ探してちょっとやってみるな、うん、誰もわかんない、うん、なんかオートレーサーイケメン紹介でさ、その私服があるからさ、うん、ああ、うん、それちょっとね、それまたやってみます、うん、はい、ということで、はい、以上女子レーサー私服当てクイズでしたね。ということで本日の動画はこちらで終わりしたいと思います。この動画が良かったら、もしたらチャンネル登録をよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。あーしゃ、チャンネル登録お願いします。